どうしようか、これ。街中通って入れるかな。入れるんじゃねえの？街中通って帰るかな。街中と通って、旧道通っていくか。上が、下通る、下通ってみよう。あんなところ、高速道路あんなところだって。多分大丈夫だと思いますよ。下茅屋駅。はい、下茅屋30キロ。ちょっとこの下降りてましたね。上が本堂なんだけど。なんかコーヒーの匂いがしてきたんだ。コーヒー。いや、コーヒーだね、これ。コーヒー匂ってます。コーヒー入ってますって。コーヒーが入ってます。なんでこれで玉なすを植えたんですね。いや、綺麗だね。浜ナス、下は浜ナス。虫が来てるんで。よし。よし。あ、風で、動くじゃないか、風で。風で。下茅集落。下茅集落。学校が生えたっていう。
花が咲いとるね。何の花や。ああ、これか。知ってる知ってる。うわー、綺麗に咲いとるわ。ちょっと撮らせてくださいね。よし。うわー、よう咲いとるわ、これ。すごいね。いやー、こんなにたくさん咲いとるの初めて。結構咲いてるよ、これ。はい。結構あるね。いやー、綺麗だね。畑だ。よし。うわー、綺麗だね、これ。綺麗だね、これ。お花畑だ。お花畑。あ、こうか、こうか。